台所の皿まだ片付けてないのか？文句言うならあなたがしてよ。こっちは大変なのよ。その口の利き方はなんだ？なんだって何よ。共働きなんだから夫婦で協力するのが当たり前でしょ。夫は商社勤めのサラリーマン。私は経理部の OL。結婚後も仕事を続けるのを条件に家庭を持ったけれど、子供が生まれたのを皮切りに夫婦間の衝突が増えた。子供は思い通りに育たない。突然の発熱や夜泣きに慌てることもある。託児所に行くのを嫌がって朝からぐずる日はてんてこまいだ。娘のさやかはとても可愛い。一方で仕事も大事。子供の将来を考えれば貯金はできるだけ多く蓄えておきたい。育休を早めに切り上げ職場復帰した後はそれまでの遅れを取り戻そうとバリバリ働いた。初めのうちこそ応援してくれた夫も家に仕事を持ち帰り、会話もそこそこにパソコンとにらめっこする妻へ不満を溜め込んでいく。さやかはまだ小さいんだぞ。家に帰ってまで仕事にかかりっきりじゃかわいそうだ。あなたが相手してあげてよ。部屋でゴロゴロしてるだけのくせに。文句言うならお弁当くらい自分で作りなさいよ。家事の手抜きを怒る夫。理解のなさをなじる私。両親の喧嘩にオロオロして泣き出す娘。離婚の決定打となったのは娘の発熱に気づかず託児所に預けてしまった私のミス。遅刻ギリギリでいじれていたのもあり、やけにおとなしい娘を怪しむことなく先生に頼んでしまったのだ。仕事中、託児所から電話が来た。さやかちゃんが39度の熱を出してすぐお迎えに来てくれませんか？え、すぐ行きます。びっくりして託児所に飛んでいくと、すでに夫が待っており、真っ赤な顔の娘を抱っこしていた。母親失格だぞ、お前。開口一番罵られた。言い訳なんてさせてもらえない。それがきっかけで夫と離婚。同じ市内で別々の部屋を借りて暮らすことになった。どちらが娘を引き取るかで揉めたけれど、さやかを手放すなんて絶対嫌で、心を入れ替えるから信じてくださいと土下座で頼み込んだ。しまいには夫も折れ、さやかと暮らすのを認めてくれたのである。同じ過ちは犯さない。さやかを寂しがらせるような真似はもうしない。以来、仕事を家に持ち込むのは極力控え、娘との時間を大切にするようにした。休みも多く取り、いいママになろうと頑張ってきた。育児と仕事の両立は正直大変だけれど、真っ赤な顔でうんうん苦しむ赤ん坊のさやかを思い出せば、母子家庭のハンデを負わせてなるものかと力が湧く。3年後、娘と二人きりの生活にようやく慣れた頃、その日、幼稚園から帰ったさやかはやけにそわそわしていた。落ち着きなくドアの方ばかり見ては、立ったり座ったりを繰り返す様子に苦笑し、ポテトチップスをお皿に出す手を止める。どうしたの？お友達と遊ぶ約束でもしてるの？ねえママ、パパ戻ってくるよ。え？こっちを振り向いたさやかはニコニコ笑っている。まるで悪びれた風のない態度にカッとし、次の瞬間声を上げていた。嘘つかないで。娘がびくりと身をこわばらせる。台所から飛び出した私は娘の肩をぎゅっとつかみ、まっすぐ目を見つめてかきくどく。さやか、ママとパパは離婚したの。パパはお家を出てったのよ。
でもママがお家のことちゃんとできなかったからパパはとっても怒ってるの。今さら許してくれるはずないわ。そんなことないよ。もう少ししたら戻ってくるよ。嘘つきにはおやつあげません。腹を立てて台所に引っ込むや、ポテトチップスをよそった皿にラップをかけ、子供の手が届かない食器棚の上段に移す。さやかは大粒の涙をためてむくれていたが、次の瞬間思いがけないことを言い放った。ママのバカ、今日は嘘を言ってもいい日だもん。ベソを書いて家を飛び出す。ちょっと待ちなさい、さやか。玄関まで追っかけていったものの、大人げない意地が顔を出し、しばらく放っておこうとドアを閉め直す。子供の足では遠くに行けないだろうし、ご近所さんはみんな顔見知り。お腹が空けば勝手に帰ってくるはず。それにしてもあんなひどい嘘を吐くなんて。勝手な話だけど裏切られた気持ちでいっぱいだった。夫と別れて3年間、寂しい思いはさせまいと夢中で頑張ってきたけれど、パパにはやっぱりかなわないのだろうか。のれんを分けてとぼとぼ台所に戻り、壁のカレンダーに目をやった途端に固まる。今日は4月1日。エイプリルフールじゃないの。きっと幼稚園で先生やお友達にエイプリルフールの話を聞かされたのだ。さやか、今日が何の日かど忘れしてたなんて。もう反省し、罪滅ぼしにお片付けをしといてあげようと娘の部屋に行く。すると机の上に画用紙で手作りしたお面が伏せてあった。何気なく表返し、言葉を失った。そこに書かれていたのは別れた夫の顔だった。お面の裏には本当になるといいなとさやかのけなげな願い事が記されている。これをかぶって私にただいまを言おうとしたのか。3年間帰ってこないパパの代わりにパパになりきり、ママを喜ばせてくれようとしたのか。お面を握りしめ、サンダルを突っかけて家を飛び出す。さやかに謝らなきゃ、ごめんって言わなきゃ。アパートの外に出て行ったり来たり。1時間も探したけれど娘の姿は見当たらない。ママが悪かったわ。どこなの、さやか。返事をして。まさか誘拐？最悪の想像に冷や汗が出る。まだ5歳の娘を一人で放り出すなんて、いくら頭にきてたからって自分の行動が信じられない。夫に続いてさやかまで失ってしまったら耐えられない。その場に膝から崩れ落ちて泣いていた時、ある可能性に思い当たる。スマホを操作して短縮にかけるとすぐに相手が出た。もしもし、あなたさゆりよ。久しぶりだね。ええ、単刀直入に聞くけど、さやかそっちに行ってない？夫のため息が聞こえてきた。今来たばかりだよ。向こうでジュース飲んでる。よかった。心の底から安堵し、また涙がこぼれた。変わろうか？いいの、すぐ迎えに行くから。何があったんだ？後で話すわ。
娘と夫は月一で会っている。その際はバスに乗り、夫の部屋まで連れて行くので、行き方を覚えていても不思議じゃない。早速バスに乗り、夫の家へ向かった。さやかに会ったらなんて言おうとぐるぐる頭の中でもある。夫に会うのが久しぶりなせいか、母親失格の後ろめたさのせいか、膝の上で組んだ手がじっとり汗ばんできた。バス停に降り立ち、そこから歩いて夫が住むアパートへ行く。ピンポンを押すとすぐにドアが開き、元夫が応対に出た。私は小声で聞く。さやかは会いたくないって言ってる。そんな。いい加減何があったか話してくれよ。別れたって言っても夫婦じゃないか。さやかがしょげてる理由くらい知っておきたい。真剣な顔と声で説き伏せられ、しぶしぶ事情を打ち明けた。全部私が悪いの。さやかの気持ちを全然分かってあげられなくて、あの子があなたを選ぶのは当たり前よ。こんなままじゃ嫌よね。年に一度のエイプリルフール。パパに会いたがる娘の気持ちを見抜けず、小さな嘘すら笑って許してあげられない自分のダメさ加減が本当に嫌になる。打ちひしがれて玄関口に立ち尽くしていると、部屋の奥からゆっくりさやかが出てきた。さやかは元夫の服の袖をつかみ、おずおずとこちらを見上げる。違うよ、ママね。パパがいなくなってからずっと落ち込んでるから、さやかがパパになるから元気出して欲しかったの。限界だった。さやかを抱きしめ号泣する私のそばで、夫も鼻をすすっている。ごめんなさい、さやか。ごめんなさい、あなた。夫がそっとひざまずき、さやかごと私の肩を抱き寄せた。謝らなきゃいけないのは俺の方だ。別れて3年、毎日早起きして弁当を作るのがどんだけ大変か身にしみた。皿洗いに掃除洗濯手分けすりゃさっさと済むのに、家のことは女がやるもんだと思い込んで嫁さん一人に押し付けた。さやかが熱を出した日だってもっとちゃんと見てればよかったんだ。3年前聞きたかった言葉をようやく聞けた。胸の内のわだかまりが溶けていくのを感じ、泣いたせいでメイクがぐちゃぐちゃになった顔に微笑みを作る。私たちやり直せるかしら。夫が答える前にさやかが元気よく先取りした。違うよママ、今日はエイプリルフールだから、パパなんか大っ嫌い、ずっと一緒なんてやだって言わないと。手汗と涙ですっかりふやけてしまったお面を囲み、家族みんなで声を揃えて笑い出したのだった。